大賀茂小学校の始業式では各学年の児童が今年の目標を発表した後、校長先生が能登半島地震について話し、亡くなった人たちを悼み全員で黙祷を捧げました。始業式に続いて恒例の書き初め大会が行われ、3年生から6年生までは毛筆でそれぞれの課題の文字を丁寧に書き記していきました。山が一番難しい、バランス的に反りがあるから難しい、70点。また1、2年生9人は硬筆による書き初めを行い、児童らはそれぞれ姿勢を正して真剣な表情で取り組んでいました。